先週8日に出された南海トラフ臨時情報巨大地震注意の呼びかけが今日解除されました。地震を警戒しながら過ごした1週間、人々の意識に変化はあったのでしょうか。政府といたしましては、地震活動や地殻変動に特段の変化が観測されなかったことから、特別な注意の呼びかけについては先ほど17時をもって終了いたしました。松村義文防災担当大臣は、日向灘を震源とする地震から1週間が経過したことを受け、巨大地震注意の呼びかけを解除しました。一方で、南海トラフ沿いでは大規模な地震がいつ発生してもおかしくない状況であることには釘を刺しました。初めて出された巨大地震注意報、防災意識に変化はあったのでしょうか。ホームセンターとかで携帯トイレなどを買います。私は東日本大震災を仙台で経験したんで、水とかはちょっと多めに家に置いておくようにしてます。はい、ネットでいろいろ見るんですけど、何から手をつけたらいいのかとか実際わからないです、正直。はい、そろそろ解除だから大丈夫かなと思って、今日実は何もしてないんです。対策を取った人、どうしていいかわからない人、受け止めは様々でした。自分ごととしてどう防災対策を取るか、待ったなしの状況です。